はい。ということで、今日は若手起業家の柳町一馬さんにリライズショートストーリーのインタビューいたします。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい。ということで、早速なんですけれども、柳町さんの、はい、今、はい、お持ちのですね、夢やビジョンについてお聞かせくださいますでしょうか。はい。まあ、夢やビジョンっていうと、まあ、理念みたいな感じでも大丈夫ですかね。大丈夫です。大丈夫ですか。はい、一応僕の場合は、大きく分けると2つあって、1つは本当の情報と本当のものを伝えるっていうことがまず指針に動いているところです。うん、で、もう1つは僕東北の、まあ、青森県っていうところでかなり田舎の育ちなんですけど、生まれて育ちなんですけど、そこの東北に雇用を生み出して、で若い起業家さんたちをこっちがサポートできるような体制を作るっていうのがもう1つの方になりますね。はい、その2つが主な指針となっていると思います。うん、はい、うん、なるほど。本当の情、まあ、その本当の情報と本当のものっていう、はい、いわゆるこう漠然とした、まあ、かなり大きいものと、はい、実際その地域、はい、青森、はい、まあ、東北っていうところをスポットに置いた今、まあ、夢やビジョンだったと思うんですけど、まあ、はい、この夢、2つの夢っていうのは、いつぐらいから持つようになった？そうですね、大学に入って少しこう自分の視野が広くなったぐらいのタイミングで、まあ、いろんなことを学び出して、で外の情報とか社会の情報とかを取り入れるようになってきてから、こういうことがしたいっていうのは徐々に出てきた感じですね。そのものと情報っていうところなんですけど、はい、もうちょっとなんか具体的にとか、はい、その具体的に青森とか、はい、なんかもう少し具体性があったりします？もの情報とかって どんなものなのかとか、はい、どんな情報なのか。僕の言うものっていうのは、漠然としたものっていうよりは、本当に価値のあるものを認識した上でっていう限定条件がつけられるんですね。別に、まあ、どんなものでも構わないと思うんですけど、その中でもちゃんと価値の分かる人が、価値のあるものを手にする情報社会っていうのを僕は実現したくて、この本当のものっていうものは例えていて、本当の情報っていうのはそれにも付随するんですけど、やっぱり僕が田舎育ちっていうのも背景にあるんですけど、東京で流行ったものが3年おきにこう地方の方では活性化するみたいな、持ってこられるみたいなところもかなり言われていて、半分悔しい気持ちもそっちにいてあったので、じゃあ今インターネットとか情報を伝達する手段がたくさんある中で、もう少し効率よく回すことができ、情報とかものとかを回すことができたら、もっと夢とか希望とかそういうものを判断できる若者が増えると思ったので、ここを扱おうと思っているのが僕の指針の一つですね。なるほど。本当の価値あるもの、本当の価値ある情報っていうところで、はい、本当のっていうのが一つキーワードになってくるのかな。そうですね、はい。今思いましたね。なるほど。わかりました。ありがとうございます。じゃあ、ちょっと次の質問に行きますね。はい、じゃあ、その本当の価値あるもの、本当の価値ある情報、あるいはこう青森、地域活性化も含めてですけど、そこへ届けるってなった時の、まあ、具体的なその目標であったり、計画についてお聞きしてもよろしいでしょうか。はい。まあ、目標と言えるかわからないですけど、とりあえず今、主軸でやっている事業もそうですけども、2030年までに成長する産業として、今、バイオエコノミーとか農業とかっていう事業に携わってるんですけど、そういったところに自分の身を自ら置くことで、まあ、時代の先の方を見た基盤作りっていうのと、まあ、もちろん人とのつながりも大事だと思っているので、まあ、人脈作りっていうのを行ってます。で、その中で、やっぱり自分の体験だったり知識っていうのを、僕しか体験できなかったこと、まあ時系列的に言うとそうなってしまうんですけども、そういったものをちゃんとプラットフォームに展開することで、まあ、自分以外の人も誰かの体験だったりとか知識っていうのを共有できるようなプラットフォームに参加できるようなものを作っていければいいかなと思っています。なるほど。目標計画として、そのプラットフォーム作りっていうのも自分の知識、自分だけの知識、経験にとどめるのではなくて、プラットフォームにしていくっていう。そうですね。そういった目標計画。はいはい、なんかそれをどういったこう媒体でやっていくとか、もうちょっとその目標とか計画性のところっていうのもしあればお聞きしたいんですけれども、はい、今の活動にちょっとつながってきてしまうかもしれないんですけど、まずは自分のできるところから、やっていこうと思ってまして、まず自分が
大学生の頃から思ってたのは、知るの4段活用みたいなところから考えてたんですけど、まあ、知るっていうのにもいろいろあると思っていて、で、まあ、文字で読むのもそうですし、その辺の広告とかで見るのもそうですし、また視覚に訴えかけるものだったりとか、あとはもう最終的には、一番効率がいいのは、ちゃんとした情報を持ってる人に会うっていうところまでを、知るっていう段階として見てるんですけど、まあ、それを手助けするようなものが作れればいいかなって思っていて、まあ、それの具体的な方法っていうのは、まだ探り途中というか、勉強の最中なので、まだ、こういうものっていうふうなのは言えないんですけども、今、現在取り組んでいる中では、まあ、ホームページだったりとか、あと、ホームページを包括して発信できるようなアプリケーションの開発だったりとかっていうのも考えているところですね。なので、どちらかというと、先ほどプレゼンいただいたような活動に、どっちかというと近いかもしれないですね。うん、なるほど。じゃあその、まあ、目標だったり、ビジョン、計画を推進していく上での、まあ、その、柳町さんのその活動指針というか、自分の中の軸、指針ってあったりしますか？活動の中の指針、あ、そうですね。まずは自分が行動することっていうのを大事にしていますね。どんな情報でも、まず自分の中に知識だったりとか判断材料を確実に置いておくことで、何を聞いてもそれを判断することができる自分になることをまず指針としています。ああ、なるほど。自分の中の判断基準をまずはしっかり明確にすること。ということですね。なるほど。はい。わまあ、かり先ほども言ったんですけど、まあ、そういったところを、まあ、手助けする形になると思うんですね、そのプラットフォームが。でも、そのモデルケースとして、自分がやっぱり知識だったりとか経験っていうのをもとに、それらを判断する基準を作っていかないと、何もプラットフォームにならないと思うので、まずは僕の行動からそのプラットフォームに反映することができればいいかなと思ってます。なるほど。基準を作る側ですね。そうですね、はい。ね、従う側ではなく。うん、なるほど。ありがとうございます。はい。じゃあ、ちょっと、他、次の質問に行こうかな。今、夢、まあ、夢ビジョンに対する目標計画をお話ししてもらってますけど、まあ、それを具現化するにあたっての、日々の実践行動であったり、日々心がけていること、何か、日々の実践として、習慣として何か行っていることはございますでしょうか？心がけていること。まあ、さっきのにちょっと被るかもしれないですけど、まず行動して自分が情報を先につかみに行くっていうことですかね。っていうのと、そこを自分の情報として留めないっていうのは意識してやってますね。自分が得た情報を、まあ、インプットするのも、まあ、もちろん大事だと思ってるんですけど、まあ、それ以上に、その自分の中に落とし込んだものを誰かに発信したりとか、アウトプットするところまでが一連の流れとして、作れるように自分の中で行動もそういうふうにしています。ああ、なるほど。まずはしっかりとこう、自分の中に腑に落としながらアウトプットをするまでを一つそうにですね。完結はさい。せて。はい。まあ、行動とか考え方としては、もうそのインプットしている段階で、誰かにどういうふうな方法で発信するかっていう、アウトプットの方法とか、まあ、手段もそうなんですけど、そのアウトプットの仕方っていうのも考えながらインプットするようには心がけてます。なるほど。なるほど。じゃあもう本当にインプットと同時にアウトプットもしていく、していける。そうそですんなね、状はい。況ですね。何かこう、これだけは欠かさず、毎朝やってるとか、これだけははい。もう、やってるんだ、みたいな、その習慣、その積み重ねが、こう、ね、夢だったり、具体的目標計画だったりを、こう、と繋がってくるのかなと思ったり、何かこう、自分の中で、意識的にやっていくことはありますか？意識的に、まあ、意識的にもそうかもしれないですけど、普段やってる考え方とか行動の指針としては、まあ、常になんかどこかに情報の、で、あの、なんですかね、電波塔を張って、いろんな情報をこう吸収できるように、まあ、そういうふうな、なんていうんですかね、まあ、サーチ能力というか、っていうのを張りつつ、で、そこをちゃんと必ず聞きに行くっていうのと、まあ、常に考えるようにしてると思います。自分以外がどうかはわからないですけど、まあ、自分の中では、まあ、情報って必ず人を介しての方が多いので、その人がどういうふうな、考えを持って、その情報を発信したのかっていうのに重きを向けて、聞いてはいますね。はい。なるほど。
まあ、自分、まあ、その相手の立場というか、実際に自分以外にもその情報網にもかなりアンテナを張ってやってるってことですよね。ありがとうございます。じゃあですね。ちょっと今までが、まあ、今と未来についての質問をしたんですけど、では、その夢ですよね。本当のものや本当の情報、あるいは、情報の格差ですよね。そう、なくすような動きとかもね、する中で、そういった夢やビジョンを持つようになったきっかけについて、ちょっとお聞きしてもよろしいでしょうか。そうですね。まあ、きっかけで言えるか分かんないですけど、まあ、大学まで、まあ、教育を受けてきて、まあ、自分は情報科出身なんですけど、まあ、企業の意思を見せて、まあ、そんな中でまあ自分がどういうことをやりたいとか、やっぱりその、まあ、一本のサラリーマンという道もあったんですけど、まあ、周りとはちょっと違った判断基準が自分の中で出てきて、その上でその起業したいっていうふうな意思を周りに見せたんですけど、まあ、その時に、まあ、ありがちなことかもしれないですけど、周りの教授だったりとか、自分の友人だったりとか、っていうところに、こう、まあ、言えばアウトプットして、自分はこういうことをしたいんだっていうふうに言ったんですけど、まあ、どっちかっていうと、まあ、偏り的に、すべてじゃないんですけど、無理だっていうこととか、もう違う判断をした方がいいっていうふうな意見を投げかけられることの方が多くて、で、まあ、一般的なサラリーマンの道を肯定しているように自分は感じてしまったんですね。で、個人的な考え方ですけど、教育っていうのは人の意思だったりとか、やりたいことっていうのを、まあ、否定するためのものではあってはならないんじゃないかなと思っていて、大学の頃から思ってて、で、教育はあくまでその個人の発想だったりとか、発見だったりとか、判断の裏付けっていうのを助けるために、知識を得る場である必要があると考えているので、その上で大人と呼ばれる人たちが、まだ教育段階にある若者の意見だったりとか、発想っていうのを壊してはいけないと思ってるんですね。そういったところを踏まえたときに、まあ、そういった経験が何回かなん、あの、あって、2年生、3年生、4年生ってあって、で、やっぱり自分は起業したいなっていうふうなところに着地点を置いて、まあ、行動してるっていう感じですね。なるほど。そのですね。いや、実はと言いますけど、違った判断基準を持っているって先ほどおっしゃったと思うんですけど、その転換点というか、それってみんながみんな同じく思うわけじゃないと思うんですよね。どちらかというと、まあ、マイノリティというか、こういった起業家精神というか、立てるのは結構珍しいのかなと思ったときに、それをチェンジするきっかけになった、判断基準を違うようにさせる基準となった中、事件だったり、まあ、あるいはきっかけ、なんかあったりした、具体的な。そうですね。まあ、一旦、まあ、僕もそうは思っていても、周りの意見を全く聞かなかったわけじゃなくて、で、なんていうんですかね。その頃から僕は、変だって言われることが多かったんですよ。人と違うっていう意味で変だとか、変わってるって言われることが多かったので、それがまだその時の僕は、いいのか悪いのかあんまり判断がつかなかったんですよ。変わってること自体が。で、それで一応、まあ、周りの意見も多かったので、流されて、一応社会人にはなった。社会人になってサラリーマンをやってみてから、なんていうんですかね、僕がそれを判断をして、会社を辞めて、で、そこからが僕の中で大きな、なんていうんですか、転換になったんですけど、とりあえず一旦辞めて、で、自分からこう動いて発見したものっていうのを、その当時企業の教育をしていた人たちがいて、僕もそこに参加してたんですけど、その人たちに自分はこういう活動を、こういう、なんていうんですかね、判断基準を持ってして、で、勉強してるんですっていうのを、その段階で話をしようと思ったんですよ、教えてもらってたので。で、その時に、教育者の人が、話も聞いてくれなかったんですよ。起業を教えていた人にもかかわらず、まあ、要は僕は教え子に当たるんですけど、その教え子が自分で動いて、自分で判断をして、自分で取ってきた情報とか、やってることを聞く前に否定をしたんですね。それで、なんか僕の中で、
大きく違うなって感じたところがあって、これじゃいけないと思ったのが、より僕の、なんですか、行動を加速させた原因っていうか、きっかけにはなったと思いますね。なるほど。はい。その、まあ、ちょっと最後の質問になるんですけど、まあ、そのきっかけがあった、きっかけの時に、その時に自分の中に大きく気づいた発見だったり、あるいは気づき、はい、まあ、大きな発見、気づきってあったと思うんですけど、はい、その、教授だったり、ね、まあ、その、いろいろとこう教えてくれた人たちからの、その、発言とかによって、なんか、どんな、例えばその、感情というか、どんな気持ちになったりしたんですか？気持ち。どんな気持ち、まあ、一人にその時は悔しいという気持ちですよね。悔しさがあったんですね、そこのきっかけの裏には。はい、悔しいが一番先ですね。僕は、その、どちらかというと、伝えたい側だと思っていて、うん、いろんな情報をいろんな人と共有することによって、その情報を吟味したりとか、討論したりとかっていうのがもともと好きなタイプなんですよ、うん。一緒に考えたりとかっていうのが、すごく、好きなので、多分日頃からいろんなものを考えたりとか、アイデアを出したりとかするんですけど、それをまず聞いてすらもらえなかった。表現の場すら与えてもらえなかった。しかもそれが自分の、信じていた人たち、側の人に否定され、その場を奪われたっていう感覚が一番先にドーンってきたので、悔しいっていう気持ちは一番ありましたね。悔しい。まあ、悔しさと、今なんかお話を聞きながら、こう、悔しさとともに、やっぱり自分が信じてきた人を、すらも、なんかこう、裏切られたというか、なんか喪失感というか、そういった感情もあったのかなと思ったんですけど、いかがですか？そうですね。やっぱりこう、その教育の場だったりとかっていうのは、過去自分が身を置いていた場所なので、自分も、そういう人たちの理念に従って自分も行動したいと思って、同じところに身を置いた側だったので、そこの人たちは信じますし、もちろん同じ立場の学生の人たちも信じてたんですけど、まあ、その人たちすら自分の意見も聞いてくれなかったっていうところからすると、やっぱりその、まあ、その人たちすら、その集団がちょっと、周りとは違う判断をする人たちだなっていうのを認識が僕の中であったので、その分なんか悔しかったですね。なるほど、はい。なんか過去に、まあ、続けてたんですけど、過去にそういった悔しい経験とか、そのきっかけの前とかにも、例えば、昔の頃とか、はい、小さい頃とか、はい、学生時代とか、なんかそういった経験とか、したことありますか？ああ、そうですね。その、さっき言った、違うとか、変とか、変わってるっていう、評価に関しては、別に大学の頃から始まったわけではなくて、もうかなり小学生とか、そのあたりからずっとあったんですね。でも、小学生とかっていう、集団の中にいると、違うっていうことは、いじめの対象になりやすいっていう現実があって、自分もその中の一人だったので、まあ、それが、僕の場合は、いいことなんだに転換することができたので、今こうやってやってるんだと思うんですけど、そういった経験が何回かっていうかずっとあったんですね。学生の頃はずっとあって、叩かれたりとか、まあ、経験があって悔しい思いをずっとしてましたね。そんな悔しい思いの裏に、今こういった本当に本当のものや本当の情報を届けたいっていうその夢ビジョンがあるんですね。はい。そうですね。はい。なるほど。ありがとうございます。ではですね、最後にですね、まあちょっと、これを見てる読者の方、視聴者の方とかもいらっしゃいますので、最後にちょっと一言、見てる方に向けての一言メッセージをお願いします。メッセージ。ショートでいいです。一言、そうですね。僕の場合は、人とのつながりと知識を大事にしてください。ですね。はい。ありがとうございます。はい。ということで、今回はですね、若手起業家の柳町和馬さんにインタビューさせてもらいました。はい。はい、それでは、こちらで終了したいと思います。失礼します。ありがとうございます。ありがとうございました。